あっさり中華そばを作るぞ。水 300ml を沸かす。沸騰したら安丸だしを入れて弱火。黄金色になったらだしパックを取り出す。軽く絞るのを忘れるな。醤油大さじ1、みりん大さじ1、酒小さじ1、塩小さじ1、軽く沸騰させる。好きな麺を使えばよいぞ。茹で上がったら器に盛る。胡椒は多めが良いかな。完成。ラー油とか背脂とか入れてもグー。